こんにちは。本日はチーズドッグを作っていきましょう。まずホットケーキミックス 150g とお砂糖 15g を泡立て器でよく混ぜていきます。ここに卵1個を加えたら牛乳を 300ml 流し入れていきます。牛乳は半分ずつ加えるとダマになりにくいのでおすすめです。しっかりと混ぜ合わせていってください。はい、混ぜ終わったらこれを卵焼き器に流し入れていきます。サラダ油適量を敷いたらそこにお玉1杯分の種を流し入れてください。弱火から中火にかけて8割くらい火が通ったらとろけるチーズを適量乗せていきましょう。はい、チーズが溶け始めたら端から巻いて形を整えて完成です。はい、出来上がりました。いかがだったでしょうか。参考になったらいいねやしお願いします。リクエストもお待ちしています。本日は以上です。バイバイ。